今回は個人的にすごいと思う動画を見つけたので、これについて語っていこうかなと思います。どんな動画かというと、受験生版タイガーファンディングと呼ばれる、岩バレ岩の虎やマネーの虎の受験生版で、お金に困った受験生が5人の投資家を前にプレゼンし、お金を得るという企画です。今回は受験生版ということで、投資家というよりも教育産業を営んでいる社長が投資するという企画になっております。そこで何があったかというと、31歳のホストっぽい格好をした男性が登場しました。開始早々、東大理さん以外はカスと大口を叩いたにもかかわらず、模試の結果も持ってこず、さらにはあまりにも自己中心、自分基準で話を進め、お金を出してもらう側の先生には当然のようにダメ出しをされまくった挙句、このチャンネルは若者を潰す企画ですか?というとんでも理論をふっかけ退場。しまいには追いかけてきたチャンネルの代表者岩井社長を恫喝し帰宅するという、絵面だけ見たらとんでもない男が紛れ込んできました。彼は立命館大学の大学院を出ていると冒頭で述べていたので、ある程度の頭の良さは保証されていると思うのですが、そんな彼が一体なぜそのような行動をしてしまったのか、自分なりに考えてみたいと思います。この動画を見て私が思ったのは、プライドって怖いなと思いました。おそらく彼をここまでにしてしまったのは、歪んだプライドがそうさせたのかなと思いました。俺は東大に受かるだけのポテンシャルがあるのに、それ以下の数のレベルでとどまっているのはおかしい。だから、もう一度そこを目指して、俺がカスではないということを世間に認めさせてやる、という、めちゃくちゃ狭い視野で語っているのかなと思います。そのために、受験生版タイガーファンディングというコンテンツを使ってるように見えました。そうすることで、さらに広く日本中に自分の有能性をアピールできるばかりか、あの有名社長に俺は投資をしてもらってるんだぜ、とかっこよく言えてしまうことを狙って応募したのかなと思いました。さらに言えば、受験の才能がなければ、他のことを見つけてそこで才能を伸ばしていくという発想がなんでないのかなと思いました。私自身、何も才能がないので偉そうなことは言えないですが、彼は立命館の大学院を出ていると冒頭で述べているので、ある程度論理的に物事を考えられて、努力ができる人なのは間違いないです。なのに、狭い視野と歪んだプライドが、彼を自己中心的な性格にさせ、自分中心の思考回路に基づいた言動をし、コミュニケーション能力が皆無という、ありさまになってしまったのかななんて思いました。今回の動画ではありませんが、同チャンネルの中でなぜこのように学歴モンスターが生まれてしまうのか議論になっていました。正直、一つの原因に絞るのは不可能に近いですが、本人が受けた教育や環境が大きな原因になるとは思います。偏差値の高い大学に行くことがおそらく絶対正義のように言われる環境により、さらに境遇があまり良くなく、何かしら虐げられるような経験をしてしまったがゆえに、学歴を手に入れさえすれば、東大に行きさえすれば人生が変わるんだという、受験生版開示のような思考回路になってしまったのかなと思いました。絶対正義の東大に行けば、今までいじめてきた奴らに仕返しができるのではないか、という風な考えにとらわれすぎてしまい、結果プライドが勉強の才能に伴わなくなってしまったのかなという風に思いました。確かに、東大に受かれば他者の見る目は変わるでしょうし、どうせ大学に行くなら偏差値のなるべく高い大学に行った方がいいというのは間違ってないと思います。しかし、それしか他者の見る目を変える方法を教えてもらえなかったというのは、教育の偏りを体現してるのかなとは思いました。偉そうに言える立場ではないですが、18歳や19歳の受験勉強の能力だけで他人の見る目が変わるわけではないと思います。しかも、20歳以降になると、他の指標も見られることがあるし、むしろそちらの方が多いのに、どうしてそのように強心的に偏差値を信じてしまうようなことになってしまったのでしょうか。そういう刷り込み教育を受けているのか、それとも本人の元々の性格から来るものなのか、わかりませんが、一種の教育問題と受け取ることもできるのではないでしょうか。おそらく、今回の志願者以外にもたくさんいると思います。今後、受験産業の弊害として表沙汰になるかもしれないですね。話は変わりますが、後日談で元武田塾社長の林直弘氏が、彼は緊張してこんなことになってしまったのではないか、いくらなんでも6対1でそんな彼を責めるのはかわいそうだという風なポストをしましたが、もちろんそのような部分はあるでしょう。しかし、そうだとしても彼の中にある歪んだ何かがそうさせているのは間違いないと思います。
ただ今回に限らず令和の虎や受験生版タイガーファンディングに出ているレギュラーメンバーはみんな優しいなと思います。あれだけめちゃくちゃだった彼でも最後の最後まで見放さず、岩井主催もまた考え直したらいつでもリベンジしてきていいよというようなことを後日談で語っています。やはり懐が深い人じゃないと人の上に立てないということなのでしょうか。とにもかくにも志願者の男性はまだまだ再起の可能性はあるということなので、東大を目指すことにこだわらず何か才能を開花させることを願ってこの動画は終わりにしたいと思います。ご視聴ありがとうございました。